しゃみって、実は体の掃除だって知ってましたか？急に連発すると、ちょっと困りますよね。くしゃみは、異物を外に出す防御反応です。ホコリや花粉が入ると、脳が追い出せと命令します。だから、光を見ると出る人もいます。神経が刺激されるんです。つまり、くしゃみは体を守る大事な動き。あっちの方も連射できたらいいのに。